木村さん、霊視に入ると意識、無意識っぽくなって淡々となれます。前に自分で自分の霊視シーンを見て、こんな白そっけないの、自分で驚いてました。僕もね、すっからピンになっちゃってね、見てる時のこと自分でね、覚えてないんですよ、実はね。そんなもんですよ。降りてくる言葉はそのまま伝えるわけですからね。お先祖様の言葉もこっちも自分に降りてくることをそのままお伝えしますよっていうことでもってお伝えするでしょ。僕はノート取りますけどもね。でも僕よりもはるかに濃いところに入られてしまうとそうなってしまうのかもしれないですよ。霊能者さん好きな人って本当に好きなんだね。ねえ、本当にそんなにさ、霊能者さんなんて一人会えば十分だと思うんですけど、なんでそんなにいろんな人のとこ行くですかね。僕はそこがね、一番謎なんですよ。僕のところに来る人もね、いろんな人のところ行って。それで僕のところも来るでしょ、何がお望みなのかがよくわかんないね。結局のところ瞑想してしまって、最終的に罵倒されたいじゃないかって、僕も思い始めますよ。要はね。呪われマニア。なんじゃないかなーなんていうふうにね、思ってね、呪われたいんじゃないのかなー。なんもないっすよって、綺麗なもんですよっていうふうに伝えると、なんかしょんぼりなんかしちゃったりなんかしてね。そうですか。じゃあ、私の不幸は、お化けのせいじゃなかったんですね、みたいな感じでね。せがれさんが YouTube で言ってるでしょ。人の一生って、うんうんっていうものがバランスよくは来ないって。つまり、人の考える強運というものを、どういうサイクルで来るかがわからないってね。幸せとは何ですかっていうふうに問われた時に答えられる人が少ないでしょう。おそらく。幸福とは何でしょう、皆さん。自分にとって幸せとは何でしょうっていうことを、本当に考えてください。何が一番幸せなんだろうっていうことを考えたときに、そこに全ての答えが返ってきますよ。例えばね、僕にね、幸せとは何ですかっていうふうに聞かれたら、妻子の笑顔ですね。それが一番の幸せでございます。妻子が笑顔でいること、これ以上の幸せはないです。なので、妻子の笑顔を保つためにならば、自分が、どれほどのことをしても構わないというふうに思っておりますし、妻子の笑顔を保つために、一生懸命ご先祖様を大切にします。そして、まあ、仕事も頑張ってまいりました。人生ね。そこに尽きるんですけれどもね。なので、皆さんは何が一番大切なんですかっていうふうに問われて、自分に幸せとは何ですか、あなたにとって幸福とは何ですかって問われたときに、ちゃんと答えられるような、生き方をなさるということが一番大切でございますよ。それが、すべての答えになってきます。はい。でございますね。お化けさんも同じです。お化けさんに対しても、お化けさんに僕がね、ついてよろしくないものがいた。通りすがりのへんちくりなものがくっついてた。まあ簡単に言えば、浮遊霊に好かれちゃって、どっかでもってね、憑依されてしまった方が僕の前に来ました。そして、まあ、憑依した人の、苦しさやら、辛さやら、
そういったものをそのまま体に受けちゃって、そっちに引っ張られてしまって、あまり良い運気になっていない状態の時に、じゃあ、とりあえずその人は、私の方でいただきましょうということでもってね、そのお化けさんに問うわけですよ。お化けさんにとって、どういうふうにすることが一番お幸せですかっていうふうに問う。そして、そのお化けさんの願いというものをできるだけ叶えて差し上げるようにして収めるということをするんですけれどもね。60分なんていう時間では到底間に合わないわけですよ。なので、お化けさんは僕の方に一旦いただきます。そして、いただいた上で、そのお化けさんに対して、お化けさんが望むことを、して差し上げるということですね。お化けさんは飲みもしなければ食いもしないし、見えもなければ何にもない。大概のお化けさんが望むことというのは、自分をちゃんと大切に思ってくれる、供養しているし、くださる方が欲しい。それが本当に多いですね。そうすればね、納める先は仏様でしょうかって、神様でしょうかっていうことをとって、そしてお化けさんに一緒に行って、お寺さんでお預けするとか、教会へ行ってお預けするとか、そういった形でもってお預けするというような流れになります。僕の除霊の場合はね、そういうふうになります。なので、除霊をする時間というのは、僕にお化けさんが、安心してね、この人だったら自分の望みを叶えてくれるだろうなって安心していただくための時間だけなので、それ以外はちょっと手をお借りして、手を握らせていただくなり、あまりにも背中にくっついているようでしたら背中から剥がすようにして体を当てさせていただくなりなんなりして一旦僕の中にくっついていただくというような形ですね。対面している時間は60分だけれどもそこから先があるんですよ。だからせがれには教えたくないんだなーっていうのがあってね。せがれはそんな僕のことを見てるから、親父もいいんじゃねえか、やめた方がいいよって、体がどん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 ひどくなってるぞって言ってくんですね。でもまあお父さんこれしかないんだよってね。お前みたいにタレントとして有名だったら別だけど、お父さんを必要としてる人っていうのは、それしか必要としてないんだよっていうことを、せがれに伝えておりますよ。ってな感じでございますね。タクシーの時はね、結構一番ね、頑張ってたかな。タクシーの時は420円で除霊してた時ありますからね。ワンメーター除霊ですよ。ワンメーター除霊ね。420円の除霊って、安くない？お化けが見える、お化けが見えるからお化けの立場になって、お化けの言葉を聞いて、お化けの気持ちになって、お化けさんを、穏やかに収め、それだけのことですよ。だからお化けもね、結構みんなね、いい人ばっかりなんですよ。実はね、呪い殺してやろう、こいつっていうような。そんなお化けにくっつかれてる人っていうのはね、そんなにいない気がしますよね。お化けさんに好かれやすいのね、僕ね。半分お化けだからね。お化けと金魚に好かれやすい。
まあ、こっち向いてパクパクしてるよね。Thank you.